の飛行士。絶対にエリオットを返してもらいます。フェアリー、今は悲しんでる場合じゃないわ。早くマナの女神様のところへ行きましょう。仕方ないわね。行くわよ。ではでは、バイビー。シャルロットと急ぎましょう。敵です。注意してください。メガスプラッシュ。セッキュ。そこ、これで。ギュッ。残念だった。マナの木は枯れ、マナの女神はたった今死んだよ。なんてひどいことを。許せない。苦しいか。マナの木が失われ、どんどん弱っていっているようだな。マナの木を守るという役目が不必要になった今、フェアリーも消滅する運命。古き女神の時はここに終わりを告げ、我ら魔族の新たな時代が始まる。この魔王も神をも超えた存在、黒の貴公子の名のもとに。そんなことさせない。あ、フェアリー。ああ、自然に消滅してしまうのを待たずに、自ら進んで私に殺される死を選んだ。もはや希望がないことを悟ったようだな。さあ、お前たちもフェアリーのように
潔く死を選びたまえ。この世は時期に魔界へと変わる。新しい世界、魔界にお前たちが住む場所などないのだから。ではそろそろ始めるとするか。新しく神となった私には忌まわしい思い出が染みついたこの体はふさわしくない。ローラントの王子の体に魂を移すのだ。そう、汚れた着物を脱ぎ捨てて新しい着物に着替えるように。その途中でお前たちは私の本当の姿を見るだろう。そして死ぬのだ。見よ、これが魔界と人間界と聖域三界の王の真の姿だ。体中を力が駆け巡る。さあ、新しい神の手によってお前たちを葬ってやろう。誰か苦しい。そこまでよ。たとえまだの木が枯れ、まだが失われようとも、私たちは決して諦めたりしない。最後の希望、聖剣の勇者たちがいる限り。マナが失われれば私たち精霊は消える運命。でも悲しくなんかない。みんなはマナがなくてもきっと新しい世界を作っていける。さあ立って、あなたたちの手で未来を守るの。私たちは姿が消えてもいつまでもあなたたちの心の中にいるよ。負けないで。小賢しい真似を。だがマナの剣以外では神となったこの私は倒せん。そのマナの剣もすでにない。終わったな。マナの剣は失われてない。あなたには見えないの。聖剣の勇者たちがいる限り、その心の中にある希望という名のマナの剣は決して失われることはない。ほう、面白い。やってもらおう。新たな神が希望などいかに愚かな幻想か思い知らせてくれよ。これが最後の戦いです。行きましょう。お前たちの希望を打ち砕いてやろう。そこ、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 そ
世界の終焉を見せてやる。千年王国が…なぜだ…か…失わないでくれてありがとう。でも残念だけどマナの木が枯れてしまい、世界からマナは消えてしまいました。私はマナと共に消える運命。短い間だったけど今まで本当にありがとう。みんなのことは忘れないよ。リース、エリオットは戦いの間に私が助け出して最後の力でローランド城に送っておいたから、もう心配いらないよ。エリオットは無事だったのね。フェアリー、ありがとう。ううん、彼を助け出せたのもリースたちが頑張ったからだよ。気にしないで。私の体が完全に消えてしまう前に助け出せてよかった。そんな、行かないで。違うの、心配しないで。みんなが未来を信じて戦ってくれたから、私は生まれ変わることができるの。新たなマナの女神に。え？フェアリーはマナの木の種。本当に信じ合える人、理解し合える人と出会った時、新たなマナの木、マナの女神として生まれ変われるのです。失われたマナを再び取り戻すため、私はここでマナを生み出す新たなマナの木となって眠りにつきます。マナが元に戻るには千年以上かかるかもしれません。千年後の人々、あなたたちの子孫がその時まだマナの木のことを覚えてくれていたら、私は覚醒しきっと力になれるでしょう。でも、もし未来が私を必要としなければ、いつまでもここで世界を見守っていることにします。さあ、お別れです。聖剣の勇者たちよ、さようなら。あなたたちの心の中のマナの剣がいつまでも光り輝き続けますように。シャルロット、無事だったか。よかった。
お前にもしものことがあったら、わしはお前の両親リロイとシエラに申し訳が立たん。それよりおじいちゃん、病気は？ヒースがわしの呪いによる病を治してくれたのじゃ。ある夜、突然ヒースの幻影が現れ、禁じられた闇の呪法を使い、自らの命を犠牲にしてわしを救い、消えてしまったのじゃ。こんな老いぼれのために命を捨てるなと止めたのじゃが、ヒースは闇に落ちた自分自身が悪に染まってしまう前に、自ら命を絶つためあえて闇の禁呪を使いおったのじゃ。マナの女神様に助けられたんだ。闇に落ち、自ら命を絶って暗い空間を漂っていたら、柔らかな光が私を包み、女神様の声が聞こえたんだ。そして女神様がフェアリーだった時の命をこの私に授けてくださったのだよ。私は女神様によって身も心も救われたんだ。シャルロット。大丈夫だよ。もうどこにも行かないから。さあ、涙を拭いて。女神様に笑われちゃうぞ。ですよ。またホセの授業を抜け出してこんないたずらばかりしてちゃう。あなたは私の後を継いでアルテナ国の女王にならなければいけないんですから。あなたはなかなか魔法が覚えられなくてつらいからこういうことするのでしょうけど、焦っちゃダメよ。私いつもマナの女神様にお祈りをしてるのよ。あなたが早く魔法を覚えられますようにって。お母様、お母様。あらあら、どうしたのアンジェラ。おかしな子ね。隣の方々はお友達？そんな恐ろしいことがあったのですか。私ともあろうものが何も覚えていないなんて。これでは女王失格ね。たとえ操られていたとはいえ、実の娘を殺そうとするなんて、なんて恐ろしいことなのでしょう。アンジェラ、私を許しておくれ。うん、お母様、もういいの。お母様は断りの女王。みんなお母様を慕っています。もちろん私も。これからもアルテナの女王でいてください。ありがとうアンジェラ。お姉様。あ、エリオット、怪我はない？うん、僕平気だよ。ごめんね、エリオット。私、僕ね、
夢を見たんだ。夢の中でお父様とお母様とても幸せそうだったよ。そして僕にこう言ったんだ。ローラントを元の王国に戻すためにお姉様を手助けしなさいって。いつまでもお姉様に甘えてばかりじゃいけないんだよね。僕頑張る。エリオット、天国のお父様、お母様、私はエリオットと一緒にローラントを昔のような平和の王国に戻してみせます。そして仲間たちと一緒にマナで失われてしまったこの世界を。お父様、お母様、どうか見守っていてください。Thank you.
ああ、ここはどこだ？どこなのだ？おお、そうか。この世界は。